バクリップをやりたいと思います。動き自体はバックフリップと似てるんですけど、ちょっとスイッチで滑れないと頭ゴーンってなったりとか、エントリーで転んじゃうんで、まずはスイッチ1、3、ないし足がちゃんと安定するようにスイッチが滑れるのが条件ですので、それができてからできそうならトライしてみてください。じゃあトランポリンでやっていきましょう。スイッチバックリップは動きは一緒なんですけど、しっかり、アールの中で待って、リップまで待ってかけないと頭打ったりとかしちゃうんで、しっかりトランポリンでも最後まで待ってかけるような意識でやっていきましょう。しっかりと上に伸び上がります。今日も怖いんですよ。では準備ができたら、今日は3番台でやってみましょう。